小福帝割れ竹は、情報落語の名跡。小福帝はじめもんの由一書名である。現在は秋名跡となっている。五枚笹は、小福帝はじめもんの縄文である。初代小福帝割れ竹は、本名、京年とも不詳。初代、松福帝小畜の弟子。文政から天保にかけて、京都で活躍し、初代と基調と実力を競い合った後に、大阪に移った。 また、松福帝の帝号を現在の小福帝に改めた。1836年3月には小福帝税学らと名古屋の清吉こと武器院で講演した記録がある。遅くとも、高歌3連には二代目に名跡を譲っている。はじめ素話、後に芝居話に乗じたと伝え、古部、弁慶や歌劇をなどを創作したという。二代目小福帝割れは、本名。 去年とも不詳。1812年頃の生まれ、初代正福帝割れ竹の弟子。初代正福帝割れ鶴を経て、二代目正福帝割れ、竹を襲名。嘉永三年頃には、道頓堀の芝居を題材にした伊予節のすり物を発表。そこには、初代正福帝竹割れと書かれて折竹割れに改名したようである。天保末に、地の立地天武士。 っッチリトン等の流行歌を残したのが、このあれだだと思われる。大阪で活躍し、芝居話、滑稽話に長じたという。弟子に、初代小福亭昇格が現れる。二世、ソロリ新左衛門の改装によると幕末に、三枚起承、を教わった際に引退中で四十二歳頃だったという。ありがとうございます。